突撃速度くん。速度くんただいま参上、ピュッと来てピュッと帰るから俺本当に早い早いとにかく。本日ですね、皆さんトリオということで、はい、3にまつわるいろいろクイズをやってきましたが、来ました。今回はなんと3文字の漢字の言葉いっぱいあるじゃないですか。それを私これから読み仮名を言いますんで、お三方に書いていただきたい。なるほど。松竹梅ってあるじゃないですか。おお、なるほど。で、まずなんでこれはM さんが松、ミレさんが竹、そしてコウさんが梅を書いていただく。これはもうお試しでわーいけるでしょうという感じの。じゃあまず M さんが、はい、松ちょっと小さかったりもしたんですね、元は。そしてミレさんが、はい、竹、はい、そしてバイ。こういうことです。気持ちいいな、なんか。これはプレッシャーだな。皆さん中華とか好きですよね。好きですね、はい、中華やべ、中華料理なんですけど、わやべ、小籠包。小籠包、ちょっと待って、なんだっけ。 M さんが小、小、そしてニルさんがロウ、ロウで、コウさんがポウ。一斉にできますか。じゃあ、はい、はい、じゃあ一斉にお願いします。小籠包、ショ、あ、ちなみにショーとポー合ってます。どうもし、それにね、竹冠、え、竹冠がつくと、うわ難しい、え、あ、へえ、これでなんと、ありました、ね、小籠包でございます。ありがとうございます。走馬灯、なんか走馬灯のように蘇ったみたいな。お願いします、どうぞ。はい、ないもん、そう、まあ、まで合ってますね。豆腐ってどんな味だったっけな。あれです、なんか明かりみたいな感じの、こうか。はい、そういうことです。そうまと、ちょっと難しいのいきます。行きましょう。ものすごく足の速い少年のことをよく伊達天って言うじゃないですか。あ、伊達天、伊達天、伊達天、あれ三文字なんですか。あいつ伊達天だよな。だ、だ、なんだ。これは神様の名前ですね。伊達天の伊、惜しい。違うんですか。ちょっとそこから何かを抜いてもらうと思う。じゃあ一斉にお願いします。せーの、はい、あー、伊達天、伊達天合ってます。伊達天、M さん惜しい。いいね、最初のやつの、こっち側がいらなかったですね。あ、そっちの、右側だけ。あ、そうですか。あ、なんか、正解です。これでイダテンですね。よくカラオケとかで得意な曲歌うときって、おはこって言うじゃないですか。それ実は漢字3文字で表せるわけですよ。なんだっけ。はい、さあ来た。じゃあ一斉に、じゃあお願いします。正解。よっしゃ、すげえ。18番ね、お箱、はい。なんかちょっと偉い大臣的な人の読み方を間違えたっつって。大臣。未曽有。未曽有。ええ。思わず未曽有って言ってしまったんですね、当時ね。これは難しい。未曽有。なんだっけ。いやー、思い出す。わからん。ちなみにニレさんが非常に難しいと思います。これ。なんだっけ。未曽有。読めるけど難しい。未曽有の口。未曽有の口。さあ、じゃあ一斉に。お願いします。はい、はい、ゾウ。もうね、全然違う。何もかも。ま、ちょっと、なんつったらいいんですかね。みはちなみにあれです、今田の、未来のみね、未来のみですね、はい。で、ゾウはですね、何でしたっけ、なんつったらいいんですかね、これなんか、あれ、はい、こんなんありましたっけ。全然これが未曽有のゾウらしい。あ、そうですか。おお、おお、すげえ。はい。未曽有、あ、う、未曽有、これか。ええ、
ね、もう雨降ってるしね、今日。みそぶのふは、あれです。ゆう、ある。そうかそうか。あるんだ。これ。有効のゆうですね。はい。みぞう。これでみぞううと。あー、確かに。難しい。ちょっとじゃあ簡単なのいきますよ。簡単なのこれ。心技体。心技体。心技体。整ってる。心技体。お願いします。心技体。ちなみに義と体は正解でございます。え、こちらですね、これ心技体惜しいですね。違いますか。それだと体とちょっと被っちゃいますからね。これ一緒じゃない。まあ、これ普通に当てに行ったんですか。はい、これやつだな。お、でけえ。でかい。はい。もうはみ出す勢いでね、心技体正解でございます。これ分かったらすごいです。よし。ちなみに生まれて初めて見ました。この漢字を。でも、読み仮名は聞いたことあると思います。もしかしたら知ってるかも分かんないですね。これ正解したらすごいですよ。すごい。ウルトラスーパーひとしくんです。これ正解ですと。いいですか。はい。ゴロつき。ゴロつき。よくね、ならず者。ゴロつき。あいつゴロつきじゃねえかっつって。これ漢字があったんですけど、どこがゴロで、どこがガッツで木なんだか全然わかんないですね。全然わかんない。お願いします。はい。つき、ゴロ。ゴロ。なんかそういうゴロつきはこのサイコロ賭博とかやってそうだから。あー、なるほどね。はいはいはい、6みたいな。6とか6とかなるかなって思った、まあ、ちなみになんですけど、3文字とも全然ゴロつきの、ゴロつきって読めないんですよ。なんかちょっとゴロ、はい、あ、悪そう。ゴロつき、悪くて狂い。確かにこれでゴロつきって読めって言われたらそうですねって思うかもわかんないですよね。イメージはもうまさにこんな感じなんですけど、これいいな。一体どっちなんだっていうね。いい人なのか悪い人なのか。なるほど。まあ、分からないっていう。そうか。これもうね、しょうがないですよ。もう正解なんですけど、はい、まず、M さん、はい、破れるっていう字あるじゃないですか。はい。は。はい。をちょっと書いていただいて。はい。で、ニレさんが落ちる。落下の。はい。え、はい、これで、はい。で、それで、コウさんが、と、扉のと。はい。なんでこれでで、一斉に出していただいていいですか。なんとこれでゴロつきって読むらしいんですよ。全然イメージね、ゴもロもツもキもないぞっていうね。破れて落ちるとと書いて、まあちょっと唯一落ちるとか破れるがなんかちょっとそれがイメージさせるものかもしれないと。月ってなんでだろう。月はなんで不思議だ。ありがとうございました。へー。そうですか。そろそろプチ解説の方に、はい、お願いします。行かさせていただきたいと思います。さあ、今回はまずこう来ましたか。あ、ピンクレディ、これはすごいです。ペッパーケーブ、これだけデビュー曲ですよね。デビュー曲、確かピンクレディの。これはどんな感じで、メロディーを聴くと思いのほか勢いがあったんですよね、はい、ええー、サビの前とかのリズムとかがすごい特徴的で、ええ、だからそう、勢いある感じにしたいな。あ、テンポをガツッと上げまして、何、でしょうかあれは。ロックですかね。何ですかね。何ですか。そういう感じにしました。勢い重視なんだね。そしてこれもサビの部分でもうこのフレーズがね、そうです、有名ですよね。そうです。夢見る少女じゃエラララーアウーみたいなね。やっぱりその夢見る少女じゃエラララーってとかやっぱり特徴的ですので、そこを生かしたいなっていうのと、サビのね、あそこのもうその他はもう切り刻んだっていうか、ザッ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 と。なるほど。じゃあここだけ生かされてるんですね。そうですね。
夢見るショー、ちょちょ、エラないわ。あともう、ザッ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 。みじんに切っちゃったと。そうです。そして待ちぼうけ。待ちぼうけ、はい。どうやですか。これはあの工作山田という人が作った。工作山田です。スタンスタカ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 スタカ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 。乗ってきたよ乗ってきたよこれ。じゃそういうこう童謡っぽい感じではなく。ダンスケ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 。あ違います。スタンスタカスタンスタカスタンスタ。すいません、僕はワン・ツー・スリー・フォーから始まってもらって、どうするんですか。ワン・ツー・スリー・フォー、ツタンツタカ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 、そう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 。なるほど、ワン・ツー・スリー・フォー、タンツタカ、ツタンツタカ、ツタンツタカ、みたいな感じで。そうです、なるほど。そして今回最後はいい湯だな。はい。お。これはあれなんですよね。多分あの俺は多分ドリフターズとか、はいはい、あのいい湯だな。そうです。あはんはんってやつですよね。それです。これリュウクエイセスさんの曲なんですね。知らなかった。やっぱこういう感じですよね。あ、そこはアレンジに生かされて。生かされてますね。いわゆるそのテイストとしてはソウルという。はいはいはい、そういったこのジャパニーズからのソウルテイストという感じですね。ダンダンツタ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 。今回もね、はい、まああのあれでしたね、あの3文字の漢字は意外とね、意外と難しい、難しいですよね。次回もちょっとまたちょっと3にまつわるものでね、お願いします。ちょっと楽しんでいきたいと思いますので、はい、引き続きよろしくお願いします。お願いします、はい、というわけでございまして、じゃあですね、今回この辺ですか。この辺ですね、はい、ありがとうございました。じゃあまた次回よろしくお願いします。お願いします。速度くん2回転。突撃速度くん。